はい、ジェイコムです。今日はですね、ちょっと最近続いてたこのソーダスパークル、これのねちょっと補足をしつつ晩酌飲みしようかなと思って動画を撮ってます。まあ雑談とね、まあ補足、まあちょっとね晩酌で今日もカルバトスでハイボールをね作っていこうと思うんですけど、まあ、軽めにね今日。というのもちょっと最近ね、まあ、台風の影響だと思うんですけど、頭痛が続いてまして、今日もね、会社をね、午前休したりとかしてるぐらいには、ちょっと頭痛が続いてるんですけど、じゃあ晩酌なんてするな、という話なんですけど、ちょっとこれの補足をしたくてね、はい、撮ってます。めっちゃいい香り。やっぱね、カルバドスすごくいいんですよね。まあ普通のハイボール、そのウイスキーで作るハイボールも好きなんですけど、カルバドスで作るやつね、本当にリンゴの甘い香りがしてね、いいんですよ。ということでいただきます。あー美味しい。で補足なんですけど、これね、ソーダスパークル、これなんですけど、炭酸の強さ的な話はあんまりしなかったなと思って、まあ、Twitter、まあ、X でね、ちょっと検討してるっていう人がいたんで、でその人にはね、リップで返したりとかしてたんですけど、ちょっとね、なんていうの、強炭酸って言われる、そのハイボール、ウィルキンソン、炭酸で強いものって言ったらウィルキンソンが結構有名だと思うんですけど、そのウィルキンソンの炭酸みたいなのを想像して買うと結構なんていうのかな、がっかりするかなとは思います。そんなに炭酸がめちゃくちゃ強いっていうわけではないですね。ちょっと微炭酸ぐらい、微炭酸ってほど弱くはないですけど、まあちゃんと炭酸はしてるけど、ハイボールとかね、今日ハイボール作ったのそれなんですけど、ハイボールをもうバチバチの炭酸でね楽しみたいっていう人だとちょっと物足りないかなと思います。割り物にした時にほんのりシュワシュワしてくるみたいなのを楽しみたいっていう人は、まあこれで全然問題ないかなとは思うんですけど、本当にねバッチバチの強炭酸で楽しみたいっていう人は、なんかこのソーダスパークル、マルチスパークル3、はねちょっと弱いかなって感じですね。一番最初のソーダスパークルはかなり炭酸強かったんですけど、なんかね2と3になってからだいぶ弱くなっちゃったらしいんですよね。ちょっともったいないですよね。同じその1の時と1の強炭酸ボトルと同じサイズ缶なんですけど、すごく弱くなっちゃったんですよね。もっと強くする方法あるのかなと思ってネットでね探してみたんですけど、なかったんで、まあ、安全とかねそういうのを配慮してなのかなとは思いますけど、まあ締め込んだ時にね抜けるガスの量が多いような気がするんですよね、昔のやつに比べると。もっと昔のやつって中に炭酸というかこのねボトルの中にギュッとガスを押し込んでたような気がするんですけど、ジュッてやった後に外に漏れる、シュワーって漏れるね炭酸の量がだいぶ強くなっちゃったな、強くなっちゃったなっていうか量が多くなってるような気がするんですよね。不良品とかじゃないよなちょっと不安になるぐらい。まあでもね飲んでみるとちゃんとしっかりとした炭酸にはなってるんで、まあ大丈夫だと思うんですけど、ちょっとそれだけはね補足していこうかなと。ちゃんとねシュワシュワしてるんですよ。これもね別に、まあ、僕昔っていうかね前まではそのシュワシュワしてる、シュワシュワっていうかねバチバチの強炭酸を飲むのが好きだったんですよ。なんですけど、まあ、これ買ってねまだ 2,3 日しか経ってないですけど、ごくごく飲むんだったら強炭酸じゃない方がいいなってねちょっと思い始めてます。しっかりと炭酸は感じるけど、でも痛くなりすぎない、そのくらいのレベルの炭酸がねやっぱ一番いいのかもしれない。ごくごく飲める、本当に。このままストレートで飲んだとしても
結構ゴクゴクいけるんで、まあ、割り切って使うっていうのもいいのかなと思います。もっと強い炭酸で安くしたいとかいう風にね、家でもっとすごい一番安くし作りたい炭酸を作りたいってなるんだったら、ミドボンって言われるね、あの緑色のボンベ、まあ、酒屋とかねにお願いすると貸してもらえる、あの炭酸のねガスの詰まったボンベがあるんですよ。ちゃんと食用のやつでね、バーとかでね使うようなやつですよね。バーの人が炭酸作ったりとかするために使うためのミドボンっていうね、まあミドボンでね検索してもらうとすぐ分かると思うんですけど、1リットルあたりに11円ぐらいで作れるのかな、うん、なんでまあそういうのをね買うっていう手もなくはないんですよ。あれは自分でその本当にただのガスボンベなんで、炭酸のね注入量とか自分で調節できるんでね、弱い炭酸から強い炭酸まで、うん、本当に自由自在だったりとかするんですけど、ただねそのボンベの取り扱いとかちょっとね置く場所もそうですし、ボンベの炭酸ガスのボンベを置く場所と、あと空になった時のね処分ですよね、まあ、そのまあ、基本レンタルなんで、その借りたボンベは返すか、またね注入してもらう、ガスを注入してまた送ってもらうかみたいな感じなんですけど、まあ、そこら辺がねちょっとあの面倒くさいかなと、うん、僕もねこのソーダスパークル、まあ、ソーダスパークルの後ですけど、ソーダスパークルを買った後にその炭酸やっぱいいなと思って、安くできないかなと思っていろいろ検索した時に、そのミドボンっていうのに行き当たって購入をね検討したことがあるんですけど、めんどくせえなと思って、うん、終わっちゃった時にね、まあ終わっちゃった時に別にその業者に言えばいいだけだから、別になんかやらなくてもいいんですけど、取りに来てって言ってあの交換したいみたいな感じでね言えばいいだけだから、大したあれではないと思うんですけど、ちょっとねなんかいろいろと面倒くせえなと思ってやめちゃったんですよね、うん、で新しく、まあ、壊れた時に、まあ、そっちも検討せずにねソーダスパークル買ったんですけど、他にもねソーダスパークルに似たようなやつで、マルチソーダだったかな、グリーンハウスっていうところが出している炭酸、まあ、これと同じようなカードリッチタイプ、このソーダスパークルと同じようなカードリッチタイプの炭酸水メーカーと、あとなんだっけかな、ちょっと名前忘れちゃったけど、もうちょっとでっかいタンクを使ってやる据え置き型みたいなね、炭酸水メーカーがあるんですよ、うん、なんでまあそっちもね一応検討しなくもないんですけど、そっちのやつはね前に調べた時にタンクがあって、まあ、こんくらいにねちょっとデカめのタンクなんですけど、そのタンクを回収してるんですよね、まあ、エコロジーとかそういうエコとかねそういう問題もあってだと思うんですけど、その炭酸ガスのボンベを回収して、で新しいやつを送ってもらってみたいな、そういうようなやり取りがあって、めんどくさいそれがめんどくさいんですよね、うん、強い炭酸とか作れるんだったらそれはそれでいいんですけど、やっぱねこの、ま、そのソーダスパークルの利点って、このねこのカードリッチですよ。このカードリッチを、まあ、買って、で、まあ、これそんなにかさばらないんでね、置いといてこれバスってこれで注入したら、あとこれをポイって捨てられるっていうね、うん、まあ、金属、まあ、アルミのねやつなんで、そのエコロジーかどうかって言われるとねちょっと謎なところはありますけど、うん、まあそういうね手軽さ、消費者としての手軽さみたいなのがね、うん、あるんですよね。まあやっぱソーダスパークルかなと思って、もう一回ぶっ壊れたら何買うかなって言われたらソーダスパークルかなとは思いますけどね、ソーダスパークルじゃないんだったらミドボン買うかなっていうそういう気持ち、うん、にはなってますね。まあそんな感じでちょっとねソーダスパークルの補足でした。まあ一応これは言っといた方がいいかなと思って、強炭酸をね本当に超強い炭酸とかを求めて買っちゃうとだいぶ肩透かし食らったなみたいな感じになっちゃうと思うんで、うん、ちょっとそれだけはね気をつけてもらいたいなと、まあ、気をつけるちょっとね頭の片隅にでもね入れつつ、
検討してもらえるといいかなと思います。うん、おいしい。あ、であと昨日のね動画で出したあのワインのね、炭酸スパークリングワイン、自宅で作るっていうのね、いや出しましたけど、あれねダメ、飲みすぎちゃうあれね結構、まあ元々のワインがね美味しいっていうのもあるんですけど、あれにするとね、いやかなりすっきりになってごくごく飲めちゃってやばいね、うん、あれはねとんでもねえやと思って昨日ねそれを飲んだ後に、まあ夕飯でね、夕飯に奥さんと一緒に飲みつつ、まあ飲みつつっていうか作った後に作って動画撮って、で奥さんと一緒にねそれを飲みながら夕飯にしたんですけど、その時にね飲みすぎちゃって、その後ヘロヘロになってたんですけど、いや気をつけないとね、あれもうここに水が入ってるってことはそういうことですよ、一気に飲みってねヘロヘロになってましたなんであのもしねやる人がいたら気をつけてくださいね。やっぱね炭酸とその普通に飲むの、普通にね飲んだ時、ストレートで飲んだ時と炭酸が入った時って飲みやすさは全然違うんですよね。やっぱり炭酸が入ると刺激がね、舌への刺激とかそういうのが追加されるんで、あと pH 値とかも変わるんですよ。 pH っていうとね今ねおじさん扱いされちゃいますけど、 pH 酸とかアルカリとかね、それが変わったりとかするんで、だいぶね飲み口が変わってくるんですよ。なのでもうさらにね飲みやすくなっちゃったりとかするんで、そこら辺はね気をつけた方がいいんじゃないかなと思います。この間ね友達からあの日本酒いっぱいもらったんで、日本酒のスパークリングとかもねこれで作れるなとかちょっと思ってるんですけど、危険だなとかちょっと思ってます。まあそれはそれで面白いけどね、はい、まあそんな感じで美味しいには美味しいんでね、今度ねちょっと甘めのやつ、甘いこのワインとかでスイート系のワインでね、赤ワインとかでランブルスコっぽく作ってみるのもありかなとかちょっと思ってるんですよね、うん、いやちょっと楽しみだな、はい、まあそんな感じで皆さんもねぜひまあこのソーダスパークルを買う買わないは別として、家にね炭酸水メーカーっていうのがあると、まあ、いろんな楽しみ方ができて、うん、生活の幅が広がると思うんで、ぜひね購入を検討してみてくださいっていう感じで、